皆様ごきげんよう、チューリッププリンセスです。今日も私の美食町ライブへようこそいらっしゃいました。今日は、松田聖子さんの、未来の花嫁をアカペラでやってみようかなと思います。少々お待ちください。はい、お待たせいたしました。未来の花嫁、前のリクエストで歌わせていただいたんですけども、今日はなんとなくアカペラでやってみたいと思います。なんかいけるような気がしたのでやってみます。今日はこんな黒いバラバラのワンピースにしてみました。アキラ引きずって単独彼と車に乗るの花びら落ちでした。カメラ鳴り響くわ。あなたはネクタイを緩めながら退屈な顔、私たちの場合ゴールは遠そうだ。瞳で私聞いてるのよ。友達から名前が薄く聞くとなぜか複雑微妙なの。あの子はグループで一番地味で遅れたのに、ダリオディバステーションに愛を射止めたのよ。答えは決めてある胸の奥の引き出しの中、はっきりしないのは、あなたの悪い癖。いつまで待たせるの、ケーキにナイフいつ入れるの。ねえ未来の花嫁、隣にいることを忘れないでね、約束よ。瞳で私聞いてるのよ。ねえ未来の花嫁、隣にいることを忘れないでね、約束よ。ああ楽しかった。すごい成りきって歌うのが結構好きなので楽しいなと思いました。演劇場で、未来の花嫁歌ってみました。あ、よかった、撮れてましたね。はい、なんか今日はね、この間はね、これをリクエストいただいた時は
なんかちょっとこう花嫁っぽくしようと思って、あの白いワンピースで歌ったんですけども、今日は打って変わって、お色直し的な、こういうドレスもありますよね。なんかバラ柄の、ちょっとカンタウロシャンがデザインしてそうな感じの感じで、こんな黒に真っ赤なバラの感じのお色直しのドレスみたいな感じのイメージかな。あとなんかこう黒いワンピース、あのドレスが好きだよっていうファンの方もね、前、もうだいぶ前なんですけども、教えてもらったので、まあちょっと真っ黒ではないけれども、まあ私らしく、黒にバラバラっていう感じでやってみました。まあ楽しかった。ありがとうございました。なんかずっとこう座って、お座りバージョンも何曲か撮って、歌ったんですけども、やっぱりこうちょっとまた立ち上がりたくなったので、立ち上がりバージョン、踊りバージョン、演劇バージョンでお届けしました。ありがとうございました。